プレートをね合わせるのが結構大変なんですよね。あまりね、力を入れず、本当にゆっくりね、なぞるような感じで。ある程度ね、彫ってしまえば、あとはエッチングソーでね、また深掘りしていけるんで、とりあえず、ガイドとなる線をね、引いていくっていうところですね。ここは長谷川のテンプレートをね、使って、まあね、ちょっと見にくいですけど。あとは、エッチングソーで深掘りをしていくと。ちょっと微妙にずれてるんだよな。まあ、後で修正するしかないですね。とりあえず、さっき埋まっちゃったところをね、ちょっとこう、深めに掘っといて。また、サンディングしてね、さらに成形していくんで、まあ、あまり、ラインがね、繋がっちゃえば、まあ、こんな感じですね。適当な長さに切って、ちょっと R、ギリギリ R だな、これ。直線じゃないんだよね。まあ、いいか。こんな微妙な R はないもんな。こっちの方がいいか。ちょっと、溶きパテをエアブラシで拭いて、ちょっとね、様子を見てみますね、表面のね。
はい、こんなもんかな。もうね、どんどん、機体の胴体の方のね、製作、組み立ての方にね、入ってるわけですけど、結構ここね、ちょっと段差が激しくできちゃったんで、まあ地味な作業ですよね。あんまりね、こう、ダイナミックに、ヤスリ掛けしちゃうと、他のね、モールドも、他の部分のね、モールドも、浅くなったりね、消えちゃったりするんでね、まあ、できるだけこう、最小範囲に留めるような感覚で、こっち側もちょっとやっとくか。ここはね、インテークを先につけちゃうと、こういう風にね、インテークが少しこう、盛り上がるんですよね。なんで、こういうヤスリ掛けが非常にしにくくなるんで、まあ先にここはね、平らにしとくという。まあ、ちょっとしたコツなんですけど、凹凸の多い部分っていうのはね、なかなかこう、ヤスリが入りにくいんで、ここで掃除します。
まあ、800、これ600かってことは、これ多分、そのさらに下なもんで、400とか、380かな ?400 番ぐらいで荒削りして、で、だんだん盤面の細かい、ヤスリで、仕上げていくと。もうね、全然、パテが必要にならない場合もありますね。ほとんどぴったりくっついてるときは、パテが必要ないんで、この部分は、パテ塗らなくても大丈夫かな。これスポンジヤスリに、串をね、取り付けたものっていうか、接着剤でくっつけたやつをね、こういう持ち手をつけたヤスリなんかで、スポンジヤスリをね、作ると、まあ、あまり長持ちしないんですけど、あまり手を汚さずに、作業を進めることができます。まあ、力も入りやすいですしね。で、この原理で。まあ、こういう R の部分は、特にね、スポンジヤスリが効果的に機能してくれると思います。だいたい綺麗になってきたかな。まあ最終的なチェックはね、やっぱりどうしてもサーフェイサーを吹いてみないと、本当に、綺麗に段差消えてるかどうかっていうのは、まあ、こういう風に爪でね、こういう風になぞってみてもいいんですけど、感覚でわかるんで、なかなかね、まあ、思った以上に綺麗になったつもりでも、実はそうでもないっていうこと結構多いんで、まあこの辺はね、まあ地道にやるしかないっていうか、まあとにかく、手間がかかる作業です。まあ、あんまりね、やりすぎても、モールドが浅くなっちゃうんで、まあ、筋彫りがね、必要になってくるっていうケースもありますし。ちなみにね、機種の部分なんですけど、まあね、大体こんな感じで成形がし終わりました。まだね、取り付けるパーツが結構、ありますので、
まだこれで終わりじゃないんですけど、まあ、大体機種の部分は、つなぎ目消しとパネルラインがちょうど終わったっていう感じかな。本当にね、わずかにパネルラインが残ってる程度なんで、まあここもね、テンプレートを本当は当てるべきなんですけど、これぐらいだったらフリーハンドでね、いけちゃうんじゃないかなって思いますけどね。完全に消えちゃうとね、本当に自分で調べ直して、また聞き直さないといけないんですけど、ある程度微妙にね、パネルラインが残ってる状態なら、まあ、それをガイドにして、十分にね、再生可能なんで。こういうところのね、奥詰まってるところが、なかなか段差が消えてくれないんで、厄介なところですよね。まあ、こうピンセットとかで、こういう風にね、やっても結構ね、奥のところに、指が、届くんで、僕はあんまりやらないですけど、で、パテを、ここもグリーンパテの方がいいかな。まあね、今日みたいに天気のいい日だと、パテもね、すぐに乾いちゃうんで、まあ、できるだけね、早く、速やかにこう、塗っていくっていう感じですね。
うまくね、よくね、すり込むようにして、塗った方が、パテの定着率が、高くなるんじゃないかなと思います。まあね、この切削くずっていうんですかね。このパテの切削くずが非常に煩わしい。まあ削っちゃ掃除して削っちゃ掃除しての繰り返しになりますね。多分ここはパネルラインを再現しなくてもいいんじゃないかな。説明書のね、図面を見てみないとわからないんですけどね。まあこういうところはね、平らなんで、すごく楽ですよね。そんなに手間がかからないところです。ただ、掃除がね、めんどくさい。まあ、一見平らに見えてね、実は細かい凹凸が残ってたりするんで、まあサーフェイサーをね、解いたやつ、トキサフをね、エアブラシでつけてまた、傷チェックっていうか、しっかりね、つまみ目消えてなかったり、凹凸が残ってたりするっていうのを、まあ、細かくチェックしながら、まあ、仕上げていくっていう感じですよね。このパテ、グリーンパテっていうのはね、かなり切削性がいいんですけど、その反面ね、非常に、ゴミも出やすいという。まあこういう作業がね、しばらく続くんでね、まああまり動画にしてもあんまり面白くないかもしれない。ですよね。まあ地味な作業なんで。まあこの後の予定としては、まああとここのね、パネルラインの、復活っていうかね、再現をして、まあいずれかのタイミングでね、垂直尾翼を、取り付けて、インテークも取り付けて、まあインテークはね、ちょっと、内側をね、塗り分けないといけないんで、ちょっとまだ取り付けるのはちょっと今できないんですけど、まあ紹介できたらね、紹介していきたいかなと思うんですけど、完全撮影しながら作るっていうのは、結構カメラ写りも気にしないといけないっていうか、気にしてられないんですけどね、あんまりね。意外と大変なことに気づきました。やっぱりね、ここなんですけどね、
説明書見たら、パネルラインが存在するんで、ちょっとめんどくさいんですけど、パネルラインをね、再現するために、ダイモテープですね。これもう最近売ってないんで、これに他に代用できる製品が売ってるんですけどね、もうね。なかなかこの辺の近所じゃ売ってないんで、本当に通信販売になっちゃうのかな、みんな。買うとなるとね。大体じゃいけないんですけど、ぴったりと貼って、で、このままね、直接、エッチングスを当ててもいいんですけど、平面なんでね、曲線部だったら、毛書き針を、使って、下線引いた方がいいです。一回でね、掘ろうとせずに、何回かね、こうやって、コリコリと、掘っていくっていう感じですね。これパテがね、乗ってるとこなんで、かなりサクサク掘れちゃうんで、あんまり掘りすぎると、またパーツね、接着した意味なくなっちゃうんで、ほどほどにっていう感じで。で、このサイドもね、掘らないといけないんで、ちょっとね、できるだけね、こういうとこピンセット使った方がいいです。でね、ダイムテープってね、結構糊が強力なんですけど、2回ぐらいしか使えないんだよな、これ。もう全然貼り付かなくなっちゃうんで、結局糊の部分に、カスが乗っちゃって、粘着力が弱まっちゃうんですよね。なので、指でね、軽く押さえながら、こんな感じで、コリコリコリっとこう。一回掘れちゃえばね、あまり力入れなくても、ライン引けちゃうんで。で、あとこことここのラインを繋いでいくっていう感じですね。位置がずれてると、このラインがうまく繋がらないんで、失敗したら、またパテ埋めして掘り直す。パテ埋めして、平面取って、また掘り直すっていうことですね。できるだけ失敗したくないんですけど、慣れないとね、なかなか失敗しちゃうんで、何回もやり直して、だんだんね、一発で掘れるようになるといいんですけどね。僕これ去年、こればっかやってて、自分では結構習得したつもりなんですけど、で、こう軽くサンドペーパー当てて、で、こう白いラインが、見えるかな見えるじゃないですか。で、これで一応ラインの確認ができるんですよね。だいたい線がピッとまっすぐね、よれずに引けてるんで、この状態なら、塗装してもね、塗装じゃないや、サーフェイサー吹いてもね、そんなに気にならない、自然な感じのパネルラインになってると思います。大体、ここはこんな感じで、
こんなところでいいかな。で、これね、ちょっと、パネルラインが非常に見にくいんですけど、結構ね、かなりの箇所をね、掘らないとちょっとダメっぽいですね。まあちょっと見にくい図面なんで、まあ大体ね、大体で、完全にこのラインを再現するっていうのは難しいですけどね。まあ、むしろ、この側面、機体のこの側面ですよね。この辺のラインっていうのは結構トレースしないと。全くサイドにね、ライン入ってないんで、まあちまちまやっていくしかないかなっていう感じです。で、まあバネルラインがね、完全に消えちゃってて、どこにダイモテープ当てていいかわからないっていう時は、まあね、オーソドックスですけど、定規を使ってね、下線というか、下書き線を、入れます。まあ、シャープペンシルの、まあ、この辺鉛筆でもね、なんでもいいんですけど、まあ、線のね、尖ってる、線じゃない、先の尖ってるね、ペンで、下書き線をね、まあ、引いといた方がいいですね。こういうとこなんかも、線がね、消えかかっちゃってて、まあ、この辺は、まあ、線が見えるんでね、まあ、ダイムテープ当てればいいんですけど、もう完全に消えちゃってるところなんかはもう、下書きの線を引いてから、ダイムテープ当てた方がいいと思います。まあね、ちょっと、触りの部分だけ。まあ、こういうところはね、平らなところなんで、本当に定規、ダイモテープじゃなくてね、一発勝負なんですけど、まあ、普通のね、定規使って彫り直していってもいいと思います。ここからできるだけ持ちやすいね、位置にこう、いろいろこう、持ち方を工夫しながらね、まあいきなり上下当てにくいっていう時はもう、大丈夫って、ダイムテープとかね、テンプレートをね、テンプレートを、まあ両面テープとか、セロハンテープとかでね、固定して、まあやるのが、まあ一番安心なんですけどね。結構ね、これ集中力も使うんで、集中力っていうか、神経使うとこなんで、やっててあまり楽しい作業じゃないですよね。どっちかっていうとこう、達成感の方が強い作業っていうのかな。綺麗にね、やっぱりラインが引けたときは、すごくやっぱり、やってよかったなって思いますし、なかなかね、線がよれちゃったり、ずれちゃったり、あるいは深くね、掘りすぎたり、まあ逆に浅かったり、するとね、割とこう気になっちゃうっていうか、やろうと思えば、1ヶ月でも2ヶ月でも、ずっとやれちゃうような、まあエンドレスな作業なんで、まあ、こんな感じですかね。で、あと一回これ軽くペーパー当てて、白いカスがね、溝に詰まるんですよ。で、その時にラインがね、しっかり、掘れてるかどうかの確認ができます。で、当然溝にカスが詰まってる状態なんで、塗るときはね、ダスターとか、あるいはこういうの、手書き針とかを使ってね、カスを、
取り除いてあげないと、せっかく掘ったところがね、また埋まることはないんですけど、まあ、不鮮明なラインになっちゃうんで、まあ、この辺はね、最終的に、サーフェイサー吹くときにね、全部一回、溝の中のカスを、取り除くっていう、作業も必要になってくると思います。で、まあね、線がね、どうしてもこう、ちょっと、よれちゃったなっていうときは、こういうね、黒い瞬間接着剤っていうのね、あるんで、こういうので、こう、埋めて、ここもおかしいなっていうところをね、ちょんちょんとこう、あまり厚く盛るとね、後で、削るの大変なんで、この辺もちょっとおかしいよねっていうところをね、まあ、正直に言うと、これ全部掘り直した方がいいなっていう部分もあるんですけどね、できるだけ部分修正で済むように、まあ、こう、できるだけね、埋めるような感じで。で、このままほっといてもいいんですけど、硬化促進剤をね、まあこう、シュッとね、軽く吹きつけて、で、あと、まあ、5分ぐらい置けばね、切削可能になるんで、すぐにね。まあ5分もいらないと思うんですけど、そしたらまた、掘り直すっていう、まあ繰り返しをしていくわけです。まあね、サーフェイサーをね、ほんと薄く吹いて、パネルラインがね、綺麗に引けてるかどうかっていうのを、確認して、まあこれでまた修正が必要ならね、また少しずつ、埋めてね、また掘り直すっていうことを繰り返してやっていきます。まあ、この段階はね、まだ最終的な下地処理じゃないんで、まあまた全体をね、缶スプレーとかで、サーフェイサー含んで、まああまりこう、厚吹きしない方がいいですね、この段階ではね。まあ、ラインのね、状態の確認っていう意味合いで、まあ、軽く今吹いてるだけなんで、まあ、同時にね、細かい傷もこれで埋まってくれるんで、なかなかね、缶スプレーを直接吹いちゃうとね、乾燥時間もかかるし、そもそも厚くね、吹きすぎちゃって、モールドが埋まっちゃうってこともね、考えられるんで、まあ、僕はね、溶きパテをね、薄めて、さ、エアブラシで吹くっていうのもね、やるようにしてます。まあ、あとこの、洗浄が結構ね、中にパテがね、残っちゃうんで、詰まりやすいんで、ツールクリーナーとかでね、うがいをして、エアブラシのね、掃除をしないといけないんですけど、まあこんな感じでね、少しずつ、進めていってます。